はい、元気あります。ありがとうございます。ありがとうございました。普段は成犬だと休みかけるんですが、この子今まだ全然食い切られてるんですよ。なので、休みかけたりとかで余計なことすると、踏切がすごい嫌いな子になっちゃうんですね。だからちょっと子犬のうちはあんまり